帰るわけない。刀すらないんだ。だからといって命の恩人を見殺しにはできないだろう。侍だ。あんたの飯はないよ。悪いな。元よりもらう気はない。太田家族に襲われたようだな。皆無事か？道春様のおかげでね。野営の世話をしてくれた。だが俺たちを守るため猛虎に連れてかれちまった。どこへ行った？わからねえ。探してるところだ。手を貸そう。己を投げ捨てられる稀有な男だ。小仏なら何か知ってるはずだ。夫が衆を率いてる。こりゃ驚いた。侍を見たのは15年ぶりかね。最後に見たのは坂井家のものか。そう、あの襲来以来奪えるものは残っちゃないよ。猛虎のせいでね。道春という御坊を助けたい。そうなの？今夫らが探し回ってる。猛虎を追って橋の方へついといで。お主は残れ。荷が重いだろう。手伝いたい。道春様には世話になってんだ。こっち。さっきは疑っちまったね。すまなかった。たくさん失ってさ。その腕も戦で幼子にとっては甚だ辛い傷だったであろうな。馬屋に侍が逃げ込んでね、飯をやったんだ。父に見つかって腕を切られた。敵を施した腕だってさ。むごいな。重すぎる罰だ。父は正しかった。次の夜侍が戻って皆を殺し回ったから、それからは道春様が親代わり。こうして生きてるのはあの方のおかげなの。あれは何だ？人が切られておる。まさか。待て、俺が見る。心地が悪い。深く息を吸え。初老の男だ。六郎、八重の新参、夫と一緒だった。和光斗だ。顎に傷がある。金次だね。妻も子もいるのに夫は逃げたのかね。すぐに猛虎を見つけねば。米だ。お主の野営のものだな。
そうだね、残らず奪われちまった。後をたどろう。こやつに正体を知られたくないの。身を切られ村を焼かれたのだ。己の父の慢心がゆえに。さっきの私の問いにまだ答えてないよ。夫は逃げたの？今は黙って走れ。そうだね。でも足と腰が。我慢しなきゃ。道春様のためだ。それに夫のことも放っておけない。見つけ出そう。私が夫婦になるなんて思いもしなかった。東郷といると何でも叶った。それなのに。静かになるまでここで待て。太刀を抜け。もうか、歯におるぞ。様子を探ろう。そうだ、道春様。縛られておるな。じきに切られる。ああ、東郷、怪我してる？わからん。我らが気づかれれば殺される。どちらもは救えぬぞ。夫が死ねばこやつの心は潰れ、坊主が死ねばこやつの望みはついえる。頼むよ、二人を助けて。両方は助けられん。近づけば猛虎に見つかる。そうなれば。どちらかなんて選べない。やれることはしよう。終わったのか。あんたは命の恩人だ。礼は妻に言え。あんたのおかげで助かった。でも野営の奴らが。道春様の施しがなけりゃ生きていけない。他に頼りとする場所は。今は動けない。ことに私は身持ちだから。まことか。なんとかなるさ。野営に戻ろう。家族で支え合って暮らせ。達者でな。
恩に着るよ。小仏、道春様を埋めてやろう。手を貸してくれ。やっかいごとは持ち込むな。道はわかるかい？どこへの道だ？雲煙寺への道さ。そこでは大高家族が飯と寝床を支度してるんだと。もう子供に慈悲はないぞ。その寺を見つけ、ザレ事を広めるのを止めねばな。森は安全だって聞いたけど。
坂井家と知られては困る。坂井家と知られては困る。坂井家と知られては困る。この家は父上が模した海賊の隠れ家。ようやく思い出した。直ちにここから立ち去る。そなたのことを覚えておる。そなたが来て以来この地は死んだままだぞ。果たしていかほどの菊草をその手で模し尽くしたのであろうな。答えてみよ。俺も知りたいほどだ。二度と息を傷つけはせぬ。ならばされ。さすれば菊草も不安なくよみがえろう。猛虎は人の命も草の葉も容赦なく刈り取る。この地を奴らに踏み荒らしはさせん。俺が守ってみせよう。そなたがあらずばよみがえるのだ。なれど言うとも聞くまじか。来い。見よ、奴らは森を潰し息を奪うための材木としておる。散らせ。その後そなたも失せよ。霧で中は見えんが声がする。二度と森を潰さんよう懲らしめねば。どこだ。瞬く間に隠れた。足跡がない。勝負しろ。この気なっとんな。
姿を見せぬか。では聞け、こたびはこの地を守った、借りは返せただろうか。足立殿、何やら不義を行ったでしょう。わしの勝ちだな。さあ野営へ戻るとしよう。下道に負けた銭は返すなと教えられました。優れた者に負けるのは恥ではないとも教わったはずだが。次の勝負ではまず弓を改めます。ああよかろう。ただし銭を忘れるな。次の戦でようやくしまいだ。その後この汚れた島を立つ支度を始める。足立殿、父上と話してまいります。行ってこい。戦の後は志村殿の家来に任せればよい。父上、お話が。よし、ついてこい。何用だ。戦の後、息に残って父上が治めるのですか。残らん。近江と戦場が我が家だ。お前はここを治めたいのか。以前はそのように望みましたが、今は戦場で生を感じます。堺の地だ。なぜです。管轄は志村殿が得手とすること。大風の来航のごとく、大山の雪崩のごとく、それが堺の強者だ。それが堺。かつてお前は弱く臆病だと思っていたが、同じ時を過ごして悟った。堺殿、ご無礼を。しかし早馬から知らせが。ああ、しばし待て。行かねば。支度を済ませろ。今日はわしに続け。お前を守る。俺と同じ時を過ごして父上は何を悟った。思案すれども知る由もなし。
岩尾に砕かれし、流れも人も落つことはなし。にはそこがなかったぞ。禊を求めるか。だが罪は償えぬぞ。さあ泳げ。そうして魂を解き放つ。負けてないのか。騎士、思いを馳せるのだ。助けて、もう進めない。来い。その魂を解き放て。俺が導いてやろう。何をされた？あいつらは化け物だ。死に近づけば魂が強くなると言ってた。あるいは樹脂になれると。正気じゃない。もう安全だ。落ち着け。
来い、風！母上は鹿を特にめでていた。一つ吹いてやるか。母上は俺を鹿のそばに座らせ、獣に古今集を読み聞かせようと。苦労したな。俺が使えると先に立って導いてくれた。空で覚えていたな。
ぜ。さあ、愛らしいな。大鷹の毒、辺りが静かでも草の影や波の合間から囁きが聞こえる。太刀を取り腕を切るがよい。そうして湯に潜り、その血に流れる過ちを流し去れ。平穏はないのか。Thank you.